おはようございます。つるちゃんさん、花束ありがとうございます。昨日は世代交代前夜公演ありがとうございました。はい、安田愛子さん、ハートありがとうございます。としぼさん、ハートありがとうございます。茶太郎さん、ハートありがとうございます。そうで、今日はあれ配信だ、あの配信そうだね。し、ギフトのあれとかのあれを、あれとかはあれってなんや、あれを決める配信ですね。もうちょっといいか。さささんさん、ハートありがとうございます。39PM さん、ハートありがとうございます。あ、黒田花子さん、ハートめつんざ、ありがとうございます。まきまきちゃん、ハートありがとうございます。きびだんごさん、ハートありがとうございます。ちょい、うん、いった。まず昨日のうちにちょっとだけ決まったのが、1100、違うと。が1000以上のやつを読むみたいなのが確か決まった気がする。違うとこ行っちゃった。じゃん、おはよう、おはようございます。おはよう、そう、おはよう。こっちの方がいいやん。よいしょ。前髪が昔、今日、今も前髪なんか正直セットしてないときはどうにでもなれって感じです。まず1000字以上、1000以上のものを読むのかがいいのか。X今来た？よかった。雨が配信始まる前は、ね、記録ついてなかった。寝てはったんや。ここ
き。にゃんこの合唱読書ですね今は読書です。おはよう。おはよう。にゃんこの独走。独走独走。あ、泣いた今。ちっちゃい子の子じゃないと。きょうこれ、確かありがとうございます。スタッフさんも泣きやね。もう寝るよ。ああ今ちょっと待って、それ大変じゃない、あゆみがだから。ママがする。ありがとう。おはよう。おはようございます。かわいいかわいい。おはよう。やばい、ちょっとついありがとうございますって一応言っちゃいそうになったんです。だるまさんとかな今日のにゃんこ、今日は2本立てでした。ちびちゃん今日トーンしたよね、はいはいみたいな感じいつもは部屋で暴れまくってるくせに自分たちのご飯がある部屋で何やから。でも無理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 、こう思ったらここからしようってなっちゃいそうすごいことになるよ麦ちゃんは。お前お前、あゆみたちの手が耐えきれないかも、片手やったら。そもそもどこだん、まあいいや。自分の性格、チビ、暴れん坊あれチビだもんね、まだまあいいでしょう。たまにみなさんにギフトありがとうって、あ、そうだね、みなさんギフトありがとうじゃん。あ、結構来てたハート、いやこれどうハートだ、どうしたらいいやろ。めっちゃしてちょっとうま豆も大きくなるのかな、どうなるね。麦ぐらいにはならんと思う麦に関してほんまに1歳とかであれやったからな、もう一切も経ってないわ、時からもあれやったから。どんだけ身長差というか体の大きさの差ができるのかほんまに楽しい。あんなちっちゃい時からさ猫ちゃん見続けるっていうのが初めてやから、麦ちゃんが来てからだけは麦ちゃんもうすでに今のあの状態だったんですよ。だからどう大きくなっていくのかもわからなくて、
いつの時期によく大きくならなかったかもしれないから、HKT のはっちゃんの はっちゃんわかる誰かわからずに、もう適当に次々にゴールドを集めに行ってました人を見てませんでした。できるだけ48のカッターの選んでたんですけど、名前を見ずに AKB さんとかそういう分かりやすいじゃないですか、 AKB とかのなんていうのサムネっていうのなんていうのやろ、プロフィールの写真分かりやすいのでそれを見て、あ、どうぞ決めてますね。カトさんの子がこたつで産んだとこからさ、それはやばい、それはやばいね、それはちょっとまた違う感動も感じるってなんていうのよかった、ミルクとか全部したんですか、何したの、麦やっぱなんか体がっていうか下に垂れてるね、皮膚が。1ヶ月後猫ちゃんも息を聞く、どうなんやろ、これ猫ちゃんのことあんま分からへんからな半ちゃんのファンの方で、あみちゃんのこと知ってる人かって、そんな、なんで、うん、ありがとうございますなんでなんだろうか不思議だね、昨日、最近でした、最近早めが買いすぎて夜も8時間しか寝ません、夜は9時間寝てくださいよ、まあ大人は大丈夫だけどでもよかった、しっかり寝て、でもお昼寝もしないと、お昼寝できてないよ、なんかお昼寝もしましょう、何時から、12時から30分でもいいので、あーなるほどね、 NB と HKT さんかな、え HKT さんの合ってるやんな多分合ってるはずのが多かった、あ、いっぱい溜まってる、サンキューとありがとうございますメモがクレハンちゃんだけど、そうなんですが NNB と、これほんまに全然他のグループの方知らんから、名前聞いてもえってなっちゃう、どこの誰さんってなる。
よね。 NNB しかほんまにメンバー知らないんだよ。最近なかなか朝配信、じゃあ最近朝配信なかなか来ないけど、いやーいけるよ、無料ありがとうございます。カメコミよろしくお願いします。15分経ったよ。今こういう方はないから、確かに今までね、くすいた残りの朝ごはんを、私の残りの朝ごはん、初期の HKT48 さんと乃木坂ポテチクさんは、初期の頃、今もね、昔も中間もほんまにメンバーさんを全然知らなくて、どんな曲があるのかも知って、例えば AKB さんとかぐらい。でもパレを知ってる。クロスもね、 AKB さんじゃないからね。それも知った。研究生にタンプレを送るんだっけ。タンプレっていう形で、いや、なんか普通にプレゼント送れるらしいんですけど、普通の18ヒルロ、あ、ありがとうございます。楽しみです。サイトヒアスカさんだスカンとかミヤわ、わからんさくえ、うん、ちょっと断念します。はい、断念します。今日も暑いけど参りましょう、ね、あ、ありがとうございました。いってらっしゃい。何見ないときっかけ、え、NNB が好きやったから前から、だからあの他のグループに入ってもメンバーさんとかマジで知らんから、曲もわからんからあれやし、入るなら NNB の方が好きやしいいなって思ってもともとあんまり他のアイドルグループに入るつもりはなかったです。 NNB の声とかライブで決めなきゃ、あ、そうそうそう、だから聞いたことあるのが多かったり、メンバーは、まあ、それで公演とかライブで曲を知って、この曲何なんやろうと思って調べた AKB さんで、で、まあそこで、ああ AKB さんも可愛いなと思って、でもまあ劇場も遠いし行かれんしだから他のメンバーはまあそんな分からないですね。あの初期の頃のメンバーさんは分かる方がいますね。だってマジスカ見てたんだもん。だから今の AKB さんほんまに全然わかんないです。でも今の AKB さんで好きなメンバーさんはグリエイさんが好き。
きなんですけどね、あれですね、最新シングルのね、そうだから、でも NNB の動画を見るようになってから YouTube でなんかおすすめの欄に結構 AKB さんの曲とか出てくるようになるんですよ。それで、あ、今こんな曲あるんやみたいな感じも、でちょっとチラッと見てるの、チラッとサムネだけと曲名だけ見たりするのもあるんですけど、そのなんか選抜メンバーさんとか大学センターさんとか全然わかんない、あと何枚目シングルなんだろうって、何時代分かったんだ、記事だったら劇場ではないんですよ、推してたメンバーさんが違うから、そう、なんかあれですね、私は杉浦琴音さんがいたグループの大阪魂に行ってたんですけど、多分若田行ってたんかな、多分行ってたと思うけど、多分出口優奈さんが行って出てはるやつに行ってたと思うから、あんまり会ったことないけど、あの梅山ココナさんのやっとやつでは、あの真上にいたらしいです、だから4回とか3回やったか、私の真上の階にいたらしいです、びっくりした、どこら辺やったんって聞かれて、で何階のなんか中央かどちら辺やろこちら辺かなみたいな感じで言ったら、待って、バカ、それ真上かもしらんって、ってほぼ真上かもしらんって、びっくりした、初老に心境を加えて踊ってます、それな、うん、結構難しいですよね、これあなたにギフトで、ありがとうございます、真上やばいよね、めっちゃ仕事行ってきますけど見て、ね、頑張ろうね、ありがとうございます、頑張ってください、マジ運命だと思う、でもね昨日の脈絵会の時、アミヤヤアミヤヤじゃない、アヤレイで働けてくれたとありがとうございました、それよりも真剣の技で理解できたら、わかります、わかります、あの難しすぎる、あのね、何話そうとしてたっけな、忘れちゃった、違うことなんだと思ってたけど、あ、そう思い出した、多分レイポンとかも結構あれ言ってたやと思う、何の場合がお開花宣言に言ってたはず、でもね会ったことないの、誰かな、みがN さんと2つなんか結構交互に行くことが多いんですよ、ゴーって行くことが多くなって、アイカさんが N さんにまた会う時とかが行くことが多くて、なのでもしかしたらサラミたちが外れた時に行ってるんかもしれない、そう、なんかそういうの、アイカさん結構 N さんで出会う時とか出てる時とかたまにあったじゃないですか、で、あみは久しぶりになんかカリンさんとかミカラさんを見に行きたいなって思った時もあって、だから途中からヒロさんもたまに行くようになったんですよ、
小鳥さちゃんが公園で加入前のレポ書いてる。へえ、もうレポも絶対可愛いでしょうね。可愛いよ、もう絶対可愛いの。絶対覚えれる。あのマスク、あ、でもマスクしてるんか。マスク、あゆみがもしもっと前に舞台立てて、もっと目が良くてレイポンがマスクしてなかったら、多分やば見つけて絶対覚えてます。はい。やば好き。レイポンのやばも可愛いよね。本当に。あれ、あ、ヤバが本、ヤバが本体、ヤバ本体なんか、レイポンは、あれで栄養摂取してんのかな。ヤミちゃん赤にね覚えて、あ、そう、赤野さんとかりんさんにもね覚えておいてたけど、みかのさんはこの前ね、あのあれで言ってくれてた、あの次世代コンサートの実況、裏実況があったじゃないですか。あの時美香さんがあやみちゃんがお話しか来てくれてたみたいな話をしてくれて、本当に嬉しかったです。本当にわーってなっちゃった、その時嬉しすぎて。はい、レポンやばく思ったかもしれない。あ、本当だね。え、やめちゃう、どう生まれる、こう生まれたのかな、こうじゃなくて、こういう状態じゃなくて、こういう状態で生まれたかもしれない。だから一番最初に出てきたのはここ。今日ね、なんかたま、なんか最近結構無人、めっちゃ話変わんねんけどさ、無人販売店みたいなとこあるじゃないですか。無人のスーパーみたいな、ちょっとちっちゃいとかあるじゃないですか。なんかそこで買い物をしてる夢を見たんですよ。で、なんかアイス3個ぐらい買ってて、誰に買えるなみたいなのを思いながら、なんかどっちの方が安いんかなとか、カロリーみたいなの見てて、で、まあしばらくも続けた間にアイス3つしかふっかごの中に入れてないのに、ずっとなんか何分か入れて、はい、無人販売店のとこにいて、しばらくして知らない人が来たんですよ。性別とかあんま覚えてないんですけど、で、自分お金を持ってお会計しようとしてる時に、なんかその途中から来た人に、なんか万引きする気かみたいな感じで勝手に払わされて、いや私片手にお金持ってるんだけどみたいな感じで思いながら、しかもなんかお会計するはかりみたいなとこに置いてたんですよ私。な、それなのになんか疑われた。で、はか、なんか家庭に払ってもらった。まあ結果よし。全然ハメてよく使うの全然。災難、なんかいいことなんかよく分からへん。だって自分の買い物を知らん人に払ってもらってんで、そんでそのまま返された。怖いな、ある意味怖い。マジ無人販売店とか全然行ったことないのに、うん、なんか払ってもらって勝手に返されちゃった。そのお店出た瞬間夢の部分変わっちゃったので、まあアイス食べてないんですけど、今日はもうかなかから挨拶だけど、今日もありがとうございました。頑張ってください。11、11です。
夢、そう、ハートウォッチ、ハートウォッチってなんかなんかな、万引きする気かって疑われたのに払ってもらっちゃった。え、ちゃんと片手にお金持ってます。はい、不思議不思議、マジ不思議。映画化するには情報がもうちょっと情報吸収。なんかアイス買うまで意味わからん行動めっちゃしました、夢の中の悩み。はい、かだとよく野菜とかね、確かに売ってる。だ無人餃子店とかさ結構聞く。周りに人何人かおった。主婦みたいな人が 2,3 人、めっちゃ腰かがめて、腰なんていうの、おろな、おじいみたいな状態でなって、アイスの当たり棒当たったことあるない、アイスの当たり棒とかほんまに当たったことないんですよね私。なんで、逆になんで、当たりないかな、もしかしてアイスに。そもそも当たり付きって書いてたけど、むさみならな、いや、ならなら多分そんな、そんなね。あ、もうそもそも行かへんし、無人何店なんかピノの星、ピノの星出したことないよ、ほんまに出したことないよ、あるかどうか疑うぐらい。びっくり、オーマイガー、びっくりした、びっくりしすぎて、あの30分過ぎてますね多分。ではえっ、ー、と誕生日ますいきます。13位、阿部ブブブブさん、阿部ブブブさんありがとうございます。12位ケイさんありがとうございます。11位ゴーシさんありがとうございます。10位マコさんありがとうございます。9位ミーさんありがとうございます。8位トミーさんありがとうございます。7位タカノさんありがとうございます。6位アイアイさんありがとうございます。5位マサノンさんありがとうございます。4位ムーチョさんありがとうございます。3位セイキさんありがとうございます。2位高松さんありがとうございます。そして1位はヤシチさんでした。ありがとうございます、ありがとうございます、ありがとうございました。ではまた明日も7時から配信するのでよろしくお願いします、よろしくお願いします。ではありがとうございました。頑張りましょう。バイバイ。また明日か、明日7時からなのでよろしくお願いします。バイバイ。